人間の赤ちゃんのように、ペンギンの親鳥は自分の子供の鳴き声を数千羽の中から聞き分けることができます。夜行性のフクロウは暗闇でも獲物を見つけられるだけでなく、雪の下を走るネズミの足音も聞き分けられる優れた聴覚を持っています。チンパンジーは人間の3歳児と同じくらいの知能を持ち、道具を使って好みを割ったり、病気の仲間を看病したりする行動が確認されています。イルカは片方の脳だけを休ませて眠る半球睡眠をするため、24時間365日完全に眠ることはありません。オウムは人間の言葉を真似るだけでなく、その意味を理解し、簡単な計算もできる種類もいるのです。